いいですか。じゃあちょっと始めてみます。マイク使え。はい。はい、こんばんは。こんばんは。広島県は尾道からやってまいりました。みんなの声を届けます。はい。ちょっとね、今のは練習。これからまだよそへ出た時の、こういう風に言いますよみたいなね、練習をさせてもらいました。決して色物バンドじゃないんで、おとなしくやっていきたいなと思います。まったりとゆったりとやっていきますので、皆さん飲みながら食べながらゆったりと聞いてみてください。みんな映らんかなって。準備ができ次第進行させていただきたいと思います。お願いします。すいません、これもやっぱり黄色全員全員意がないって。始まったらもっといいかもしれない。始まったらもっといいです。で、なんか撮影会いいの。どうぞ。
行っちゃいますか。行っちゃいます。行っちゃいます。ゆったりと行きます。乗っかっていきたいと思います。
ノリノリで行くぞ。何回も何回も当たり。じゃあノリノリのジェフベックというお方の曲を聴いてください。悲しみの恋人たち。どんな曲だガンガン行こうね。ガンガン行こう。ガンガン行こう。そっちです。どうぞ。Mm-hmm.
なんかすごいね、泣きのギターなんで、ちょいと釣られて泣いてしまいました誰いやいや次も、ちょっとにぎやかめですよ、本当に本当ににぎやかめの曲、押し倒したいという曲をやってみたいと思いますので、皆さん適当に飲んで食べて騒いでてください。はい適当にやってます、こっちもそんないや失礼だねWe'll be right back.
えてしまいました実は、まあ、次が、ね、最後ですね、曲になりますでしょ、うん、まあ、とりあえず最後ということで、うん、ですね、行ってみたいと思います。ヤニズです。何回ね、何回ね、あ、古城の次です。そうそう、あのームーンオーバーザキャッスルというふうに書いてますね。大読みムーンオーバーザキャッスル、これあの、うん、月上白、はい、どういう意味なんかよくわかりませんけどね、あの城の上の月、工場の月なのか、うん、まあ、月上白、はい、で覚えてください。はい、ゆったりやってみたいと思います。むちゃくちゃ。あ、今しばらくお待ちくださいね。さすが尾道のローランド。あのなんか今日はね、あのクワトロという名前のタイトル あのこの集まりということで、あのうちがホストバンドというふうに言われていましたので、じゃあホストといえばこのローランド、ということで、それをできました。意味が違うやん。解説ありがとう。あと実は今日来たお客様に特別に、あの我がバンドのステッカーというものがあるんです。まあ、ご希望の方はあと皆さんの方に言っていただければ、あの見せます。差し上げてください。後で言ってくださいね。じゃあ行ってみたいと思います。We'll be right back.
実はこの最初にやった曲と今の曲、今日初めて人前でやったんです。実は練習もそんなにやってなくて、どうなることやらと思いましたけど、どうなることやらでしたでしょうか。では次に、うちらのユニットバンド、ね、曲だけの曲やってますけども、曲だけ歌のない曲をやってますけども、ここで実はここのマスターのおさむさんが都合が良ければ、準備が良ければ入っていただきたいなと思いました。次はちょっと歌のある曲をやってみたいと思います。でその間にちょっとメンバー紹介だけしておきますね。本日ね、素晴らしいドラムを叩いてくれました我らが団長の、ドラムつかちゃんでございます。よろしくお願いします。そして、今日はね、真面目に化粧していただきました。かっこいいギターを弾いてくれました、我らがリーダーギターのゆっちーでございます。そして、今日はね、とてもエレガントなキーボードを弾いていただきました。我らがCEO でね、代表取締役 CEO、そして最近ちょっと仕事が増えまして広報担当にもなりましたので、キーボードを皆さんですね。いいよ。まあ最後にちょっと言っときます。今日はちょっとベースを持たせてもらいました。ピンクじゃない今日はコンパニオンやらさせてもらいました。常でございます。よろしくお願いします。ということで尾道からやってまいりました。今のクワトルでございます。で、尾道からやってまいりました。編集で、すぐ編集。よし、では、お言葉に、はい、ぜひぜひ甘えてまいりました。じゃあ、一曲、素晴らしいバックミュージシャンを抱えて、歌わせていただき、光栄でございますが。何する今やった中で良かったやつもやるかな。さっきのやったやつの曲でワイが歌を作ってジャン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 悲しいとやめまーないことはできませんので、落ちたら覚えてる。これが調子悪いですかな。多分これが調子悪いかな。何人にも一人でやっておりますんでね。こんなに音いらない。これぐらいでいきませんか。おさむちゃんのオンステージ。それではね。桑田佳祐がね。悲しい気持ち。それ一曲。やってみたいと思います。それから、嬉しい気持ち。なんでこれで悲しい気持ちなんだってなるんだけど、これしかないんよ、ね。歌える曲が。皆さんお付き合いくださいね。悲しくならんでいけね。楽しくいきましょう。では。大丈夫ですかね、皆さん。かもしれない。あ、大丈夫。大丈夫。じゃ。よろしくお願いします。じゃあよろしくお願いしますね。
とうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。実は晴れて私と同い年になりました。63歳になっちゃいました。ベネちゃんと一緒で、実はこのケースね、このケースね、今日の出演番組みんなからなんです。すごい。またこんなこと。それで、まあそれでもう一つ、実はこのギターのユッチーさんが昨日だったんです。あれじゃお前だけじゃないじゃない。そんなに。この二人分をね、みんなでお祝いしたいなと思います。初めての共同作業を両国の日を見せていただきたいと思います。一緒に、共同作業、共同作業ケーキの入刀でございます。それではありがとうございました。素敵なサプライズありがとうございます。これちょっと、はい、取り忘れる。